いい加減にせんかい。はい、ということで、一応今週も無事、はい、お別れの時間になりましたね。あこちゃんに叱られる。残念ながら今日お電話に出ませんでしたので、はい、来週は賞金1万円を5人の方に差し上げます。はい、でここで日本放送からのお知らせです。はい、今日夕方5時40分から日本放送では特別番組をお送りします。今音楽にできることという番組なんですが、もちろん新型コロナウイルスの影響で音楽エンターテインメント業界も大変大きな影響を受けておりまして、はい、今エンターテインメント業界ができること、そして未来について考えるという特別番組で、はい、業界を代表して日本音楽事業者協会会長、音事協会長の堀義隆さん、はい、日本音楽制作者連盟理事長の野村達也さん、はい、そしてコンサートプロモーターズ協会会長の中西武雄さんを迎えして、さまざまなお話を聞きつつ、サカナクションの山口一郎さん、はい、ミーシャさん、及川光博さん、リトルグリーモンスターの皆さんも登場。私柿花が進行を務めさせていただきますので、ぜひぜひ聞いてください。はい、柿も大変ですね。いえいえ、もう貴重な番組、貴重な意見を伺える番組だと思いますんで、はい、ぜひ聞いてください。とにかく皆さん体調にはくれぐれも気をつけて、引き続き手洗い消毒うがいを忘れずに、気持ちを前向きにして、どうぞお元気でこの週末をお過ごしください。和田アキ子でした。柿花忠でした。じゃあ来週までお元気で、さようなら。